るみたいなので、その仮面ライダーのベルトみたいなの売ってないんだよ、どっちかに。まあそのビッグカメラとかヨドバシカメラとか探せば置いてるかもしれないけど、ふわっと見えるとこなかったりするので、結果としてそれを欲しがって買うっていうことがないんですよ。そうそう、スーパーのお菓子コーナーぐらいはまだあると思うんですけど、でもスーパーのお菓子コーナーのやつは、カバヤがなんかガムと一緒につけてるおもちゃとか、なんか、ドラゴンボールがなんでその、東洋水産っていうところがスポンサーを設置したかっていうと、ドラゴンボールのであるシーチキンとかを出たんですよ。で、その悟空のシーチキンをスーパーに戻すっていうので儲かるから、東洋水産がひたすらスポンサーになってたんですよ。っていう感じで、まあ、戦隊ものとかっていうのが、してるためには、やっぱり何らかしらのね、スポンサーがいるんですよ。カバヤのビッグワンガムね。そう、魚肉ソーセージとかね、すぐやるんですよ。ポケモンが成立したのは、ポケモンというアニメを見ると、そういうゲームを買ってくれるから、これはね、人間はありがたいっていうので、アメリカだったらもうタダで放送してる。なので、結局そのね、大人の世界の、その、スポンサーがいるかどうか、ね、まあ、ソーセージって、子供用は大体魚肉ソーセージなんですけど、バブとかね、超合金っていうね、その金のそこのね、そのスポンサーがつくから重要で、再放送のスポンサーがつかなかったから、途中で打ち切りだったんですけど、その